でもちょっと静かになった。うん。まあそうか、本当にあそこがウルボートの真ん中なんだな。そうだね。でもそうなんだよ、遅い時間じゃなかったら意外とここ店があるから、水だとかタバコはゲットできる、そういう意味ではもうこれでタイムいいな。まあね、明日よく考えたら一泊だけとは言ってもその後何もないから本当に。でも村まで行ったら水とタバコはゲットできる。水とタバコはな。でもあの人が相手とかかかるね。まあね、完全に。結構綺麗じゃない？うわ、結構綺麗。GoPro で棒で撮っとく必要性があんのかどうかだね。うわ、いいとこね。むしろ今日の方が夕焼けとしてはいい夕焼け、いい感じの雲の出方で。しかし上は綺麗にすっきり晴れてるんだ、相変わらず。どうしようか。もうちょっと。坊散歩。なんか絶妙な空色で初日思い出すのは昔来た時の。ああ、そうね。まあ天気が良くても悪くても雰囲気があるとは言うけど、まああるわな。それあるわ。バレーボール、バドミントンかと思った。いやバレーボールしてたよ。あ、してた。向こうに向かって歩いた。どこに着いたのか覚えてないけど、ちょっと海にも入ったから。海が楽しい。そうだね。
神がかってるもんな。え今日の写真で神がかってる。昨日のメモリ抜いて、新しいやつ差し替えて売っといたんだもん、カメラになんかあったら昨日のがもったいないから、そしたら今日もすごい。これ多分3メーターぐらいの高さでしょ。これ 3.7 メーターの棒持ってくると5メーターなんだな、俺。見ろ見ろ、カメラついてるよ。おい、なんだよあれ。棒でカメラで撮ってるよ。ここら辺から歩いてる。ああ、気がする。そうだよ、だって道のとこまで歩いたんだもんな。車先行ってもらって。すごいか。